ねえ、この映画はダイアンが主人公みたいになっちゃった。だから私もっとあなたのことを深く知りたいのよ。ねえ、もっともっともっといろんなこと話してほしいの。話しすぎてあなたの中身がすっからかんになっちゃうくらいにね。あなたの考えや感情が私にすっかり入り込むまで話してちょうだい。で、私たちはスプライト派、それともセブンアップ派かしら。そうね、そういうのも悪くはないだろうけど、でもね、あなたが本当に話さなきゃいけないのはあの人でしょ。ダイアンは彼と話すのが大好きなの。とにかくラブラブ。ダイアンは一日中とにかく彼と話してばっかりいるわ。だから二度と私には話しかけないで。なるほど、そうよね。ダイアンはダイアンに話しかけないもんね。ダイアンが話すのはダイアン以外の人よ。